吉野さんはゆっくりしてて。いや、けど布団重いだろう。そうだけど、そういうことじゃなくて。家事担当は私でしょ。休みだし暇なんだから。ダメ。左右。な、何？雑巾。あ、ああ、ほんとごめん。すぐ脱いで洗う。わかったわかった。